皆さんこんにちは、マーシーです。本日は2022年7月17日日曜日18時7分となっております。町田商店に行ってしまいました。味玉ラーメン大盛り味濃いめトッピング海苔5枚を追加いたしました。当然ライス代も注文いたしました。もうね、今日明日お仕事なんですけども、今日の午前中あたりから正直言いまして憂鬱になってきまして、明日のことを考えますと当然ね、飛びたくありません。本当にやっとなんとか頑張って一週間働いて、歯を食いしばって泥水をすする思いで働いてきたのに、ここでブッチするのは非常にもったいないなということで、自分への自己投資との観点から、明日は何が何でも出勤しなければいけないという思いから、本日町田商店でラーメンを食べてしまいました。まあなんとかね、今週1週間5日間頑張りまして、今年は警備の短期アルバイトを除けば現在働いている配送のお仕事5日間が最高最長の期間になります。これまでの最長の期間、勤務日数、高原野菜アルバイト4日間を超えました。なので自分自身の中で正直言いまして、明日行かなくていいかなと正直思っているんですよ。ただね、正直ここで中途半端に満足してしまうのもどうかなと思いますし、本音を言えば行きたいんですよ。行きたいんですが、正直明日ね、どうなるか分かりません。町田商店でラーメン最後までスープ残さず責任持って完食したんですが、正直言いまして私マーシーのメンタルにあまり変化がないんですよ。もうとにかくね、製品の配送のお仕事が箱が結構重たくて、多分10キロレタスの箱より絶対重いんですよ。白菜に匹敵するぐらい、白菜の箱に匹敵するぐらいの重さなので、12、3キロぐらいあるのではないでしょうか。なので5日間頑張りまして、腕も痛いですし、腰も正直少し痛いんですよ。それを考えますと、5日間歯を食いしばってよく耐えて頑張ったなということで、もう自分自身の中で気力体力の限界だなということで、まあ明日の朝、まあどうなっているのか、なんか会社の前を通り過ぎて道の駅に行っている可能性が高いんじゃないのかなと。変に燃え尽き症候群ではないんですけども、まあなんとか5日間頑張ったから、まあ今回はまあ仕方ないか的な部分もあるんですよ。そしてね、当然退職してショートメールでワンクリック退職して、誠意を込めて文章を打ち込みまして、となれば当然ね、これまでみたいに職探しを始めるんですけども、職探しを始めれば応募して面接を受けまして、受かる自信はあるんですよ。なのでそういった部分でもなんかもう明日行かなくていいかなってなんか思ってしまっている自分がいます。まあだからね、これまでね、工場派遣のお仕事、土日お休みで月曜日、日曜日の夕方から憂鬱になって、なんかちげえみたいな感じになりまして、月曜日自宅を出発して、会社に向かわず公園の駐車場で、当日欠勤の連絡をして、そのままフェードアウト、というパターンが今までの工場派遣のお仕事だったので、多分自分の予想では明日月曜日、アパートは出発するんですよ。出発するんですが、職場に出勤するかどうか、そこは正直 100% 今現時点で出勤しますと断言できない自分がいます。だから正直ね、今日ね町田商店行ったんですけども、明日出勤することを目的に町田商店に行ったんですが、もう効果ありませんでした。なんかこの逆に逆効果でもブッチしちゃってもいいかなみたいな、まあブッチはさすがにまずいのでショートメールで退職を申し出ようかなみたいな流れになっておりまして、5日間勤務しただけで今年の最長記録4日を超えて5日間勤務したということで満足してしまっている自分自身のレベルの低さ、本当にどうしようもないですね。自分で喋っていて嫌になります。これからも私マーシーを応援のほどよろしくお願いいたします。以上マーシーでした。